ちょっと危ないな。打つね、マジで。で次ね、カーッとしたら野田さんと、シュートの攻撃ですけど、岩渕さん。川口に見れるね。何かしら当てられる。ガンクもないし。ガンクらいの黒さ。もう変えますよ。変えますよ。一人は死ぬか。痛くないんで。しょっちゅう。戻さでも俺は最初のスタートところで三者持ってたからさ。そうですね。そう、ありますよ。最後ね。さあ、追いつこうぜ、追いつこうぜ。最初のサードゴールで。いや、俺は全然気にしないけど。超気にしないから。逆に気にしないから。綺麗だね、友達。あれ気にしてないから、一番。気にしてない冗談だからね、菊ちゃん。いいんだよ、別にエラーしたって。ご時期って何言うの、うん、そういう、元気出そうよ。ね、その代わり。ナイスセイ、ナイスセイ、ナイスセイ、よく見てこう、よく見てこう。もういつものキクちゃんじゃないと俺ちょっと。え？よく見て、よく見て。ちょっと悩んじゃうよ。あれ、キクちゃん俺に不満あんのかな。ナイスセイ、ナイスセイ、ナイスセイ。最低で行こうぜ、行こうぜ。いいだわけ、いいだわけ。セイで80個もにしかいや、無理です。あー、この前、ツアーと満塁であれだ。オッケーオッケー、はい、ぜひぜひ。そうそう、いいじゃん、安い球。最後で5年。結構上がりよ。上がるんですか。球は上がりよ。え、普通のが1000円になるのかな。オーケー、さあ、回し込み、回し込み。さあ、どうぜ、どうぜ。気合が入って、体乗っていくと行くんだけど、名古屋さん、ちょっと行きました。あ、そうそうそう、あの、メールした通り、ちょっと前回の試合で、おーい、おお、どうしたこれ。前回の試合でね、ちょっとスコアがね、5回やっぱ最近の女の方がいいんじゃない。最後で当たってね、ちょっと自己申告で後で分かる範囲で、ちょっと5回のスコア、さあ、いいだわ、いいだわ、いいだわ。外と高め気をつけね、インコースクロスファイアー来るからね、カットで書き出してるじゃん。え、そうなの、全部書いて返してよ。あ、やばい、足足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 足死んでいやー、ホームラン惜しかったね。最近の女いいよ。あげまんか、よかったよ、あげまんか。いや、いや、すげえ打球だった、びっくりしちゃった。あげまんこか、飛距離十分だったよね。あげまんこだな、かもしんない。ちょっと気持ちよかったと思っちゃったけど。ナイスナイスナイス、それバチだった。全然反応しないの。そうっすねとかさ。いや、これちゃんと出てるでしょ、僕の大飛球。YouTube に載っちゃうんだ。そうそう。やばいっすよ、ないっすよ。やっぱ右の方がいいのかな。最近の女の方がいいんじゃない。かもしんないね。昔の女より。いや、すげえ気持ちよかったファウルだったけど。お母さん、ピン入れてんだよ。これ殺されちゃう。お母さん、お母さん、バッターだよ。おい、OK！あるあるある。入ってる。あぶなって。あぶなって。師匠、どう、今の僕の打球見た？それ、グリップがくるくる回っちゃうからダメなんじゃない？すごいです。すごい打球だったね。気持ちよかった。持ってんじゃない？入った。ノリノリだね。凡退したのにすげえ楽しかったよ。あっちの方見た、見た。芯じゃない、いい音したよ。芯食ってさ。入ったでしょ。だって飛距離どんなんだよ。ボコって変な音じゃないもんね。だって芝生のロコロコロコロってるからさ。そう。もう行って、もうね、ホームラン。芝関まで。芝関にそのまま入ったの。おや！オーケー！やっちゃうぞ！オーケー、あれあれ！シマ頼むよ、こっからこっから、次いいバッターよ、つなごつなご、ピッチャービビってる、ゴールやるよ、ゴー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 、そう乗ってきましたね、それで趣味つくとおかしくない、めまいがしちゃった、目がちょっとなんかゲームやりすぎかな。さあ、もう一点、もう一点。
左バッターだったらあそこ決められると痛いね、あの中馬ちゃんのインコース、そうそうそう、あれだあれだ、それで俺もダメだと思った、左は、うん、あそこ投げられたら打てないね、ちょっとね、であそこストライク取られちゃったらもう手出ないね、あー、ね、あれボール方向だよ、ストライク見えてる見えてる先生見えはる見えてる捉えてもおかしくない、野球人生で一番の打球だった、マジで、うん、マジっすか、うわあ、それボールね、それボールね、足怪我して多分力が抜けてんだな、綺麗怪我していいよ、次のね、うん、走るね、でもね、走れてます、うん、走ったんすか、オッケー、はい、ナイスナイス、オッケーオッケー、ナイスナイス、意外とね、ボール、ボール、松葉ずいや、ね、最初の1週間点でダメ、うん、で、今週に入ってからやっと歩き始め、最近の女がいいんじゃないかもしんない、あー、それじゃないの、ダミちゃん、いや、いや、ね、YouTube で声入っちゃうから、バイ小川ゴゴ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 、よしよしストップストップストップ、逆転か、ダナパスボールあるよ、今もオッケー、もう独身だもん、さあバッチ好きなとこ行こう、好きなとこね、そうそうそう、あ、そっかそっか、そうだ、またなんかこそこそ話、いやいやいや、僕今リアルに独身になってるんですよ、うん、はいはいはい、どこで、いいぜよ、いやいや、次でそういうこと言っても、いや、ダメじゃん、大丈夫なのって聞かれた場合は全然平気だよって言った、一応聞こえないように、そう、バイ、聞くた一応聞こえないように、さあ、太田君任せて、さあ、ツッソ、広く行こう、広く、いや、でもあの球場出すから、ね、またそういうこと言うからさ、なんも言えね、北島康介ナイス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 、菊ちゃん、本当にテンション下がること言うよな、高校球児も高校通算ホーマー10本だった、おーはい、打ってないかもしれない、はい、逆転、野田くん続いてよ、分かってるよね、後輩が打ってんだから、噂のユニフォームオリックスみたい、あれあれだ、オリックスの野田だよ、あ、そうなんだ、野田ついた、もういいスイングだ、あの当たりは飛ぶ、21段下走るの、走ってよ走ってよ、野田浩二、あれ違うよね、番号違うよ、もう21だったよ、あれ多分3番じゃないと思う、18番、18番、18番、そうだ、あれ元阪神のエース、阪神で知ってるよ、21じゃないじゃん、21じゃない、何年阪神ファンやってると思ってんだよ、バイキックタ、料理屋って、料理屋うまいのか、あんまなさそうだ、おいおい出るとき言うぞぜ、伝える伝える、そうこうじゃ、フォークだけで味が落ちるんだよ、なるほどね、誰もおられないじゃないか一本取られた、おー、惜しい、惜しいぞ、惜しいぞ、おー、ナイスキャッチ、ナイスキャッチ、あー、まだまだ前、守備が上手かった、守備が上手かった、今のはちょっと使えないけど、いい当たりはいいよ、いいね、当たってる、